今日特別編です。はい、今日の曲はこれ、ドーン、ルパン三世のテーマのかっこいい版だけを濃厚解説する動画いきたいと思います。はい、このねルパン三世のテーマはですね、ガズレレで2018年今から2年前に取り上げているんですけど、シンプル簡単バージョンは今日はそちらの方で練習していただければと思います。それをね2年前のレッスン動画結構いい動画になってます。ここにリンクがあって言います。ここで初心者の方はそっちでちょっとこのルパン三世のテーマやってください。今日はですね上級者向けでございます。あれです、最初のイントロ、このイントロあるじゃないですか、こんなやつ、これを濃厚解説します。はい、これはですねちょっと時間かけてじっくりタブを使って解説していきます。まず最初はそうですね、演奏からいってみましょう。デモ演奏してその後にパートごと分けてじっくりタブで解説。はい、それでは、超かっこいいバージョンガズレレ流ルパン三世のテーマやってみる。まずテンポがもう速いですから、ね、勢いがね、あの勢いたまりませんね。もうなんていうのかな、あのスパイっぽい感じっていうかね、ルパンもう泥棒するみたいな、そんなムードテンション高まります。はい、これはですね16ビートのチャですね。ものすごい速い16ビートのチャで、しかもカッティングが入ってるっていうビートが、基本になってます。つまりまあ赤なバーラワーのとこですね、ダンダダダッタッタッタッ、こんな感じでちょっとカッティングが入るとさらにこうグルーブが増すんで、まあ今日基本的には16ビートのちゃんとカッティングが混ざった、ちょっとファンキーなんだけどめちゃ疾走感があるという、相当この時点で難易度は高いんですけど、はい。今日はね、前奏のイントロからちょっと濃厚解説を始めていきたいと思います。まずですね、こうタブフ、ここ出しておきます。このタブフっていうのをこれ分かるといいんですけど、これ普通のタブフというちょっとコードっぽいタブフなんですけど、ちょっとここ見てください。0002って書いてあるじゃないですか。これね、上がね、1弦なんですよ。下が4弦だから、つまり、0っていうのは開放弦ですから、4弦の2フレットを押さえろってこと。つまり、ここ、Am ってことになります。この辺の感覚、ちょっと、覚えておいてください。で、タブ譜、一応参考になると思うんで、タブ譜の読み方、わからないよという方は、ここに解説動画、リンク貼っておきます。概要欄のところにもタブ譜のね、解説動画のリンク貼っておくんで、ちょっとよくわかんないという方、そこを見てもらうとわかるかもしれない。じゃあ解説していきましょう。まずちょっとゆっくりやってみると、せーの。はい。この難しいのは、ダダッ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 、全部ダダって2個なんですよね。これちょっとこのタブ譜に合わせて矢印同士が繋いでやると、ダダツ、はい。今の Am ですね。その次 Am を押さえたまま3フレット。ダダツ。その次は Am を押さえたままこの3弦の2フレット。ダダツ。その次また Am。ダダーって伸ばす。はい。もう一回ゆっくり。ダダツ、ダダツ、ダダツ、ダダー。これをものすごい速くやるわけですよね。どのくらいの速さかというと、このぐらいの勢いで速いんですよ。なんでこれはですね、2つで切るの難しいんで、3つ弾いちゃってもいいと思います。
ダダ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 です。一個この、バッテンっていうか、チョンってなってるんですけど、そこも弾いちゃって、はい。これだと結構できるんじゃないかなと思うんですね。これです。ダダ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 と簡単。これができるようになったら、ダダツダダツダダツダダ。これ、2個でやるってことはカッティングを毎回入れるわけで、この速さの中でカッティングを入れるっていうのは、ニュアンスぐらいしか出せないと思いますね。なんで、まず最初のステップは、ダダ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 ダって3連で弾いてみるというのをおすすめします。それができてきたら、ニュアンスで、ダダツ、ダダツ、ダダツ、ダダ、このツを入れるというふうに考えておくのがいいと思います。ちょっとじゃあゆっくりもう一回、タブフと一緒にやってみましょう。せーの。はい。で、このタイミングなんですけど、一応 Am2 ブロック分になってます。ダダツ、ダダツ、ダダツ、ダダー。はい。わかった？ダダツタダツタダツタダー、2、2、3、4、ここでまず前半部分ですね。はい、次も同じ2ブロック分で、今度ちょっとフレーズが変わります。同じように、はい、次のバースのタブフを出しておきますと、今度また Am、ダダ、今度は、1弦の5フレットっていうのが出てくるんですよ。1弦の5フレットってここでしょ？遠いじゃないですか。だから、ここのフレーズの時は Am のこの部分を人差し指で押さえるのがいいと思います。こういう風に。そういう時は臨機応変にやる。はい。最初、Am って基本ここで押さえたいね。中指で押さえた方がいいよっていつも言ってるんですけど、フレーズの時でこの5フレット遠い時は、人差し指で押さえて小指で5フレットとか使うといいと思います。そうすると、Am5、また3行って、今度最後 E7 ですね。これね、1弦から2021ってことはこう E7 なんですよ。よく見てもらうと。1弦が2、2弦が0、3弦が2、4弦が1でしょ。これ E7 です。そうすると、後半の方ね。こんな感じ。で、5533E7。はい。この辺。ちょっともう一回ゆっくりやってみようかな。せーの。です。はい。これ、そうするとさっきの、ブロックで言うと、こういうブロックなら Am と E7 の中で今のフレーズを。ででつてでつてでつてで、1、2、3。シンコペーションになってるんで、デレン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 みたいな感じになるのかな。はい。では最初からゆっくりつなげてやってみます。ワン、ツー、スリー、フォー。ダダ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 ーン。ワン、ツー、スリー、フォー。ダダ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 ダーン。ワン、ツー、スリー、フォー。です。このフレーズをとにかくちょっと口で言ってみないとね、できないと思うんで、まず口で言ってみよう。ででってでってでってでーででってでってでってでーですからね。はい。ここをまずね、ここが一番難しい。一番最初のこのイントロのこのフレーズが、もうとにかく難しいんですよ。で、まあ、今のは2つで切ったんですけど、初心者っていうかもうちょっとね、レベルを落とすと3回連続で、ダダダダダダって3連で弾く。こっちの方が楽だと思います。2、3、4、はい、1、2、このダダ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 ダっていうバージョンは前回2年前にやった時はこれでやってるんですよね。 E7 に行くところが難しいよね。一瞬にしてこうピッと E7 に行く。はい、この辺がキーポイントかなと思います。はい、これはもう何回も何回もこのタブ譜をまあ書いたりして、あ、そうだ、これちなみにですね、こんな感じでガズのノートに書いてます。これですね、新しい2020年バージョンのルパン三世の楽譜ですけど、こんな感じでタブーを詳しく書いてる、やつ。これ、ガズクラブでゲットできますからね。このガズクラブっていうのは一体何かというと、毎月660円のクラブ活動費を頂戴しまして、ガズが取り上げてる今までやってきたレッスンの、もう何年、ね、1000曲ぐらいあるノート楽譜を、今日のね、ルパン三世のテーマもそこに入ってますけど、毎月5曲お選びいただいてダウンロードして練習していただけますよという画期的なサービス。もうそろそろメンバー700人オーバーです。ご活用いただいております。そこでいろんな、ね、イベントだとかのもう面白いコンテンツ盛りだくさんで、ぜひ皆さんガズクラブでこの楽譜もゲットしていただいたりするといいかもしれませんけど、もちろん今の見ていただいてこのタブ譜をね、メモって練習してみるの、それもおすすめですんでやってみてください。じゃあ次のところ行きましょうか。今のフレーズが終わった後カッティングのフレーズがあるんですけど、ちょっとこの丸バツ見てください。ダダツツツツダダツツ、丸は引く、バツはカッティングで、星は茶です。そうするとコード進行こうなんで、わかった？ダダツクツクダダツクツクチャカタカ。
G7 でもダダツクツクダダツクツクチャカタカダダツクツクダダツクツクチャカタカ、このカッティング入ってます。はい、ちょっと早いんでね、これちょっとどのくらいの速さかというと、このぐらいです。速いって感じですよね。その後ルパンサーのところは16ビートのストローク、16ビートのチャでルパンサー伸ばす、こんな感じですね。もう一回いくと、ダダッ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 ルパンサーダーン、まあかなと入っていくと。いや、E7 で最後伸ばした後はカッティングでリズムでつなぐっていう感じがいいかなと思います。ちょっともう一回やってみましょう。せーの、かなバーラーと入ってきます。さっき最後の一番最後の E7 のところで伸ばした後にちょっとこうこんな感じでカチャカチャ言わせてドラムのこのおかずを再現している、そんな風に思ってもらうといいかもしれません。ここも結構難しいですね。じゃあ、一番最初のイントロから今のところまで通してちょっとゆっくりめでやってみようと思います。 1、2、3、4、5、6、7、8、9、10と入っていきます。ここまででもうお腹いっぱいぐらいあるんですけどね、やっぱ最初のフレーズだね。まあ、このカッティングはね、ちょっと本当ひたすら練習、この辺はね、はい、このカッティングのやり方はもう皆さん、ここを見てくださってる人は見てくださってると思うんですけど、まあ一応そうだな、16ビートのチャットカッティングのやり方、ここにリンク貼っておきましょう。このリンク先はウクレレでできるリズムのいろいろというガズレレホームページの1枚で、カッティングと16ビートのチャ、そこで動画でしっかり解説します。特にカッティングのね、練習はそこでめちゃくちゃ役に立つ動画になってますんで、見てください。そうすると今の、こういう感じのができるようになります。まあ、すぐにはできるようなリズムではないんですけど、これ面白く脳トレとしてやってるうちにね、知らないうちにこう身についてくるものだと、時間かけてじっくりやっていきましょう。で、その次のフレーズはですね、まあ、かなバーラ、ここも16ビートのちゃんとカッティングだよ。唇、かっこいいだね、優しく、抱きしめて、次にフレーズがいきます。くれと、次、ねだ。このフレーズ。これをタブ譜で出しますね。これはね、こっちも難しいです。ではまたこのフレーズ、このタブ譜で、解説していきましょう。これは結構よく見てくださいね。もうこれは結構深いですよ。まず最初、3つ並んでますね。また200なんで Am。この最初のブロック行くと、ってなります。その後、バツが5つ並んでるでしょ。これタイミングですよ。ダダダ、チュッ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 。はい。ダダダ、カッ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 カ。はい。ダダダ、1、2、3、4、5。このリズム。その次、Am を押さえたまんま、一弦の3、5になります。これ難しい。ダダ、はい。もう一回いくよ、最初から。せーの。ダダ。その次、また、2弦の3フレットと Am。はい。これ前半。もう一回最初からいきます。せーの。はい。ダダダ、カッカッ。ででかっか、ででかっか。このかって言ったところがバツになります。はい。これ前半ね。はい、じゃあ後半のところの、このフレーズの後半のところ行くと、ちょっとこうゆっくりやってみます。ダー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 、F、F、E7。この今僕が F って言ったところは、0102ってこれ F なんですよね。ここ0102は F で、その次の2021はさっき言ったように E7 になります。なので、こうなりますよ。もう一回ゆっくりやると、ダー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 、E7、 ここもバツが入ってるんで、ダダダダツダツダダ、まあこんな風にちょっと止めていく感じ。ちょっと止めるの大変だったら伸ばしといてもいいですよ。ダダダダダンダダン、はい、最後の E7 はバシッと止めたいですね。ちょっともう一回後半のフレーズゆっくり、ダダダダツダツダ E7、 はい、ここまでです。ここのフレーズ最初からやってみます。せーの、ダダダカカカカカ、三五ダダツツダダダダ、 FFE7。 いやー、どうですか、これは結構すごい。ちょっともう一回、もうちょっと早めでやってみるとこんな感じ。せーの、
早いですね。はい。これだから、またここ Aマイナー、ここの人差し指で全部いいと思うね。F に行くときに、ここがパッとこう行かないといけない。ここ忙しいですけど。はい。この F、F と E7 に大忙しです。ちょっと今早かったかな。もう超ゆっくりね。せーのです。これはなかなか山盛りですね。どのくらいのテンポでやるかっていうと、これは結構早いんだよな。曲の中のね、そのオリジナルの感じでいくとね。せーの。瞳の奥にみたいな感じです。この速さでやるのは至難の技でございます。はい。もういよいよ大詰めでございます。あと最後の前に、ね、その後ちょっとフレーズが、決めが入るな。瞳の奥に、物を映して、寂しく問いかける。次は伸ばして。愛のありか。ここ。Aマイナー、Dマイナー、Aマイナー、ここはシンコペーションマーク。リズムが前にスコーンと食い込んでるから、ダンダダンダダーン、こんな感じです。ここはかっこいい。寂しく問いかける愛のありか。はい。ダンダダンダダーン、とこにはって入っていく。ここがかっこいいところですね。で、その次のパートはですね、もうボーカルがいきなりドーンとこう、めちゃくちゃ音程が上がるんでね、もうなかなか厳しい。こんな感じでいきます。で、その最後のとこ、例えるなら空をかける、一筋の流れ星、ルパンさん、ここダダッダダッです。決め、ダダッダダッ、ここはかっこいいですね。これもう一回いくよ。一筋の流れ星、このルパンザサードっていうところに、このルパンザサードという言葉と同じダダッダダーって感じで合わせる。ダダッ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 ダンダタスタスタダダダ、最初のあのイントロから A メロに入るときみたいに、ちょっとドラムみたいにカチャカチャでこう繋ぐみたいな感じです。もう一回、問えるなら空をかける、一筋の流れ星、ルパンザ、こんな感じ。ダダツクツク、ダダツクツク、ダダッタターン、ダダスタスタ、コードな、こんな感じです。この、ここもカッティングだね。ダダツクツク、ダダツクツク、ダダッタダーってことですね。はい。言葉に合ってる。この、ルパンザサーッ、はい。ここがキーポイントです。さあ、いよいよ最後のフレーズに近づいてきました。孤独な笑みを夕日にさらして、背中で泣いてる男の、一番最後。B がルパンザサーッ、シンコペーション。ルパンザサーッ。シンコペーションというのはリズムが前にズコーンと食い込んでくるっていうね、ものでございまして、このシンコペーションでこの躍動感満載ですね。ここも、ルパンザサーッ、このサードに合ってるからね、比較的やりやすい。はい、シンコペーションを入れて、はい、最後にまた途中で入ってた決めの親戚みたいなやつが出てきます。またタブ吹き出します。途中までは先ほどの感想で出てきたフレーズと全く一緒です。そこまでやってみましょう。せーの。ダダダカカカカカサンゴ、ダダカカ。はい、ここはいいですね。その次ちょっと変わります。カカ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 カサンゼロゼロ。はい、ちょっとこのリズム裏で来る。はい、最初からやってみますと、はい。ダダダカカカカカサンゴ、ダツクツクタッタッタ。最後ダダダダ、はい、ここね。はい、このフレーズ、ダダダダレッレッタッタレッタ、このタイミングちょっと後で入ってくるのがちょっとここキーポイントね。ダダダダレッレッタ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 、はい、これで終わり。いやー、山盛りですね。とにかくこれはね、いろいろ整理すると16ビートのちゃんとカッティングと、まあ、タブ譜とシンコペーションですね。はい。ちょっとファンキーで、しかも疾走感満載。これはなかなかね、スピードを早めるとめちゃくちゃ難しいんで、めっちゃゆっくりだったら結構いけると思います。ちょっとゆっくりバージョン仕上げにもう一回だけやってみましょうか。はい。じゃあルパン三世のテーマ、かっこいいバージョンなんだけど、ものすごいテンポをゆっくりしたバージョン、やってみる。1、2、3、4。
たんでさ、まあかなばあばあいつの唇優しく抱きしめて、フレーズきますよ、くれとここですよ、ねだる瞳のちょっと入った時に獲物をぶっして寂しく問いかける、愛の次も決め、ありかハートポリは自分の世界がある例えるなら空をかける一筋の流れ星、ルパンさ孤独な笑みをちょっと早くです、探して背中で泣いてる男の美学パン、ここシンコペーション、ザサルパンザサ、最後エンディングのフレーズ、イエーイという感じですね。はい、やってみました。これはだからまあ難しいです。めっちゃ難しいから、ワンフレーズずつ本当に、こう、なんていうの、修行のようにやるのがいいんじゃないかな。特に最初の出だしのやつがね、一番難しいです。まあさっきも何回も言ってるんですけど、ダダッダダッダダって2回だと難しいんで、ダダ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 ダ3連にすると比較的簡単になるかと思います。まずそれでやってみてというのがいいかな。もう最初、テンポ超ゆっくりで やってみるのがポイントでございます。慣れてきてどんどん速くなっていくというのがいいと思うんですけど、もちろん、まあ今更ですけどね、肘で弾いていてはもうとてもじゃないけど弾けませんよ。手首とかこの指先まで使ってもうすごいしなやかに。これがキーポイントです。16ビートのチャのそのビートの中でこのフレーズを入れていくわけですから、そのフレーズのところになったらリズムがさよれちゃったり ゆっくりになったりしちゃう、なんかうわーってなっちゃうんで、その A メロとか普通の歌のところとフレーズのところ全く同じこうテンポ感でやりたい。そのために体をこう揺すってこうグルーブでもう体でこうノリを作っていくという、その辺のところが難しくもあり面白いところでもある。これはなんでもう本当にもう1年かかりとか長いスパンでね考えてやっていきましょう。さっきもちょっと見せたけど、このガツのノートみたいなこんな感じで書いて自分自身でやってみるのもいいかなと思われます。ちょっと今日このタブー優先にしたんでちょっと普段より見づらくなってますけど、こんな感じでね今ガツを演奏してます。ここも濃厚になってます。ここにシンコペーションのマークが入ってきたりとか、こんな感じ。これも一時停止で参考になれば見ておいてくださいという感じでございます。はい、でこれまあガツクラブでもこの楽譜ゲットできますし、さっきも言ったんですけど、2年前に撮った2018年に撮ったルパン三世のレッスン動画、初心者さんはまずそっちでシンプル簡単バージョンやってみるのをおすすめしますんで、ルパン三世もあっちからこっちから大盛りで楽しんでいきましょう。はい、そしてですね、とうとう発売になりました。はい、こちら、簡単ウクレレソングブックのハンディ版ボリューム1とハンディ版ボリューム2です。こっちの青い方はかつて出していたソングブックの1と2が1冊になって、このちっちゃいサイズになって200曲入り、こっちのピンクの方は、かつて出していたソングブック3と4が1冊に入って200曲入り、英語サイズというかなりのコンパクトサイズになってます。持ち運びにもいいし、実家とか車の中とか職場とかあっちに置いとくっていうのの1冊にもおすすめでございます。連れ回してください。いろいろやってます。ガズレシピというアプリがあってですね、その中でも楽譜が、購入できたり見たりとか、インストールは無料ですので、まず入れてみて、お試し、楽譜もあるんで見てみてください。そこでもね、たくさん楽譜がゲットできますからね、1曲でもセットでもゲットできるようになっていたり、あとね、この、水引きとかキャップだとか T シャツとかね、このウクレレストラップとか、こういうグッズもたくさん取り上がってます。公式ホームページのこのバナーに行ってもらうとね、ありますね。まずガズレレ公式ホームページに行ってもらって、このバナーをちょっと見つけていただくと、そういうのもあったりとか、あとね、ガズピアノっていうのもやってるんですよ、ガズレレでは。はい。本も出てます。これね、ガズさんが考えたね、宇宙一簡単な、弾き語り専用の鍵盤楽器の弾き方です。これをね、世の中ひっくり返るぐらいの大革命なピアノの弾き方なんですよ。ぜひこのガズピアノの、YouTubeこれ YouTube チャンネルやってるんですよ、ガズピアノ。ぜひ皆さん本当に簡単ですから、
あの、鍵盤楽器が全く弾けないガズさんが思いついた弾き方ですからね、ぜひチェックしてみてください。まあ何はともあれこのガズレレ公式ホームページを見てもらうとですね、すごくいいと思いますよ。はい、ぜひ見ていってください。それでは皆さん楽しく音楽していこう。バイバイ。